私たちの世界には、常識では説明できない不思議な現象が数多く存在します。その中でも特に興味深いのが、量子力学における量子もつれという現象です。この現象は、アインシュタインですら不気味な遠隔作用と呼び、その存在を認めることができませんでした。しかし2022年、この不思議な現象の研究に携わった3人の科学者たちが、ノーベル物理学賞を受賞することになります。彼らは、私たちの宇宙がいかに奇妙で神秘的な場所であるかを証明したのです。量子もつれとは、一体どのような現象なのでしょうか。日常生活で例えることのできる簡単な例を使って説明してみましょう。あなたの目の前に、2つの箱があります。その中には1つずつ、黒と白のボールが入っています。片方の箱を月まで運び、もう片方の箱を地球に残したとします。地球にある箱を開けた瞬間、月にある箱の中身が何色のボールなのかが即座にわかります。これは当たり前のことですよね。なぜなら、最初から各ボールの色は決まっていたからです。しかし、量子の世界ではこれが全く異なる振る舞いを見せるのです。量子力学によると、箱を開けて観測するまで、ボールは黒でも白でもない重ね合わせ状態にあるとされます。地球で箱を開けた瞬間、その中のボールが色を決定し、それと同時に月にあるボールも反対の色に決定されるというのです。これは、高速を超えた情報のやり取りが行われているように見えます。アインシュタインの相対性理論によれば、いかなる情報も高速を超えて伝わることはできません。この量子もつれの現象を実証するため、3人の科学者たちは革新的な実験を行いました。その一人、ジョン・クラウザーは1969年に初めてのベルテストを実施しました。当時、多くの物理学者たちはこの実験に懐疑的でした。有名なリチャード・ファインマンデーさん、クラウザーのアイデアを一周したと言います。しかし、クラウザーは諦めませんでした。彼は同僚のスチュアート・フリードマンと共にカルシウム原子を使った画期的な実験を考案したのです。彼らは、強力なアークランプの光をカルシウム原子に照射しました。これにより、原子内の電子が高いエネルギー状態に冷気され、その後元の状態に戻る際に2つの光子を放出します。この過程で生まれた2つの光子は、量子もつれの状態にあることが予測されました。具体的には、2つの光子は必ず反対の円変更を持つはずだったのです。量子力学によれば、測定するまでこの変更は未定義の状態にあります。一方、アインシュタインの考えた隠れた変数理論では、光子が生成された時点で変更はすでに決定されているはずでした。クラウザーとフリードマンは、変更子を通して両方の光子を測定することで、ベルの不等式をテストしました。結果は驚くべきものでした。実験は明確にベルの不等式を破り、量子力学の予測と完全に一致したのです。しかし、この実験にもまだ抜け穴がありました。変更子の向きは実験中固定されていたため、光子が生成される時点で、将来の測定方向についての情報を持っている可能性がありました。この問題を解決するため、2番目のノーベル賞受賞者であるアラン・アスペが画期的な実験を考案します。アスペは、光子が生成された後にランダムに測定方向を変更する方法を思いつきました。彼は、電気信号で振動を制御できる水晶を使用し、光の経路を瞬時に切り替えることに成功したのです。これにより、光子が生成された時点では、どのように測定されるかを知ることは不可能になりました。このアスペの実験でも、ベルの不等式は破られました。量子もつれの不思議な性質が、まさに量子力学が予測した通りに存在することが示されたのです。3人目の受賞者、アントン・ツアイリンガーは、この量子もつれの技術的応用に大きく貢献しました。彼は量子テレポーテーションを実証し、量子コンピュータや量子暗号通信の発展に重要な足掛かりを築いたのです。量子テレポーテーションとは、2つの量子系の間で量子状態を転送する現象です。これは、SF 映画でよく見るような物体の瞬間移動とは異なります。むしろ、量子情報を離れた場所に転送する技術と考えるべきでしょう。この技術は、現代の量子コンピュータの開発において極めて重要な役割を果たしています。サイリンガーのチームは、量子もつれを利用して情報を転送する実験に成功しました。これは、将来の量子インターネットの基盤となる可能性を秘めています。しかし、まだいくつかの課題が残されています。その一つが局所性の欠如と呼ばれる問題です。量子もつれの現象は、アインシュタインの相対性理論と一見矛盾するように見えます。なぜなら、もつれた粒子間の影響が高速を超えて伝わっているように見えるからです。この問題を解決するために、
様々な理論が提案されています。その中には超決定論と呼ばれる興味深い考え方があります。これは、宇宙のすべての事象が完全に決定されているという考え方です。つまり、粒子の状態だけでなく、実験者の測定の選択も含めて、すべてがあらかじめ決められているという理論です。しかし、この考え方にも多くの物理学者が懐疑的な立場をとっています。現代の量子力学は、私たちの直感に反する多くの現象を予測し、それらは次々と実験で確認されています。例えば、シュレーディンガーの波動関数は、量子系の完全な記述を与えるとされています。この波動関数は、観測されるまで特定の状態を持たない重ね合わせ状態を表現します。量子コンピュータは、この重ね合わせ状態を利用して、従来のコンピュータでは不可能な計算を実現しようとしています。例えば、現在のコンピュータで1万個の数字を並び替えようとすると、一つ一つ比較して順番を決めていく必要があります。これは、家の中の本を整理するときに似ています。一冊ずつ手に取って、タイトルを確認し、適切な場所に置いていくような作業です。しかし量子コンピュータは、すべての可能性を同時に試すことができます。これは、まるで無数の平行宇宙で同時に本の整理をして、最後に最適な結果だけを取り出すようなものです。このような計算能力は、新薬の開発や気候変動の予測、暗号解読など、様々な分野で革命的な進歩をもたらす可能性があります。例えば創薬の分野では、タンパク質の折りたたみ構造を予測する計算に何十年もかかっていたものが、量子コンピュータなら数時間で計算できるかもしれません。これは、新型コロナウイルスのようなパンデミックに対する治療薬開発を大幅に加速する可能性を秘めています。また、現在の天気予報システムでは予測が難しい突発的な気象現象も、量子コンピュータを使えば、より正確に予測できるようになるかもしれません。現在、世界中の研究機関や企業が量子コンピュータの開発にしのぎを削っています。2024年現在、量子コンピュータは依然として実験段階にありますが、着実な進歩を遂げています。特に、エラー訂正技術の発展により、より安定した量子計算が可能になりつつあります。量子コンピュータの最大の課題は、量子状態が非常に壊れやすいという点です。これを理解するために、風船の例を考えてみましょう。普通のコンピュータは、風船が割れているか膨らんでいるかという明確な状態で情報を扱います。一方、量子コンピュータは風船が膨らみかけている微妙な状態も利用して計算を行うようなものです。そのため、ちょっとした振動や温度変化でも計算に影響が出てしまいます。これは、まるでピアノの調律のような繊細な作業に似ています。一本の弦が少しでも狂うと、全体の調和が崩れてしまうのです。2024年現在、IBM や Google などの大手企業は、この問題を解決するために量子ビットの数を増やすだけでなく、エラー訂正機能の強化に力を入れています。例えば、一つの論理量子ビットを複数の物理量子ビットで構成し、多数決のような方法でエラーを検出、修正する技術が開発されています。これは、オーケストラで同じパートを複数の楽器で演奏することで、個々の楽器のミスを目立たなくするような工夫に似ています。また、超電導体を使用した量子ビットの寿命も着実に伸びており、2024年には数百マイクロ秒という記録が達成されています。これは、わずか10年前と比べると100倍以上の進歩です。さらに、量子コンピュータの動作温度も課題となっています。現在の量子コンピュータは、絶対0度に近い極低温で動作する必要があります。これは、南極の気温よりもさらに1000倍も低い温度です。そのため、大規模な冷却装置が必要で、一般家庭への普及の障壁となっています。しかし、室温で動作する量子ビットの研究も進められており、ダイヤモンドの血管を利用した方式など、新しい技術の開発が進んでいます。量子もつれの研究は、私たちの宇宙観を大きく変えました。アインシュタインが不気味な遠隔作用と呼んで否定した現象が、実は宇宙の基本的な性質の一つだったのです。これは科学の歴史における重要な教訓となっています。時として、最も優れた科学者でさえ、自身の直感や信念にとらわれすぎることがあるのです。クラウザーの実験は、多くの物理学者から否定的な評価を受けました。しかし、彼は諦めることなく研究を続け、最終的に革新的な発見へと導きました。この発見は、量子力学の基礎的な理解を深めただけでなく、
実用的な応用への道も開きました。現代の量子暗号通信は、量子もつれの性質を利用して、理論上完全に安全な通信を実現しようとしています。従来の暗号は、数学的な複雑さに基づいて安全性を確保していました。しかし、量子暗号は物理法則そのものに基づいているため、理論上は絶対に解読できないとされています。また、量子センサーの開発も進んでいます。量子もつれを利用することで、従来の技術では不可能な超高感度な測定が可能になると期待されています。医療分野では、より精密なイメージング技術への応用が研究されています。量子もつれを利用した新しい顕微鏡は、生体分子の詳細な観察を可能にするかもしれません。現在開発中の量子顕微鏡技術について、具体的な例を挙げて説明しましょう。従来の光学顕微鏡では、光の波長より小さなものを観察することは原理的に不可能でした。これは、虫眼鏡で新聞を読むようなもので、どんなに良い虫眼鏡を使っても、ある一定以上は文字を拡大できないのと同じです。しかし、量子もつれを利用すると、この限界を突破できる可能性があります。例えば、量子もつれ項を使用した新しい顕微鏡システムでは、従来の2倍以上の解像度が達成されています。これは、まるで2人の人が協力して暗闇の中の物体を探すように、もつれ合った光子が互いに協力して微細な構造を検出するのです。特に注目されているのが、生きた細胞内のタンパク質の動きを観察する技術です。これまで、生きた細胞を観察しようとすると、強い光を当てる必要があり、細胞にダメージを与えてしまう問題がありました。台所の例で言えば、真っ暗な冷蔵庫の中身を確認するために強力な懐中電灯を当てると、熱で食材が傷んでしまうようなものです。しかし、量子もつれ項を使用すると、より弱い光で高精細な観察が可能になります。これにより、癌細胞の転移メカニズムの解明や、アルツハイマー病の早期診断など、医療分野での画期的な発見が期待されています。また、2024年には、量子もつれを利用した新しい MRI 装置の開発も進められています。従来の MRI は強力な磁場を必要としましたが、量子センサーを使用することで、より小型で低コストな装置の実現が可能になるかもしれません。これは、まるでラジオの受信機が微弱な電波を捉えるように、量子センサーが微細な磁気シグナルを検出することで実現されます。宇宙探査の分野でも、量子技術の応用が検討されています。超高精度の重力波検出機や、新宇宙との量子通信システムの開発が進められています。例えば、ライコと呼ばれる重力波検出機では、量子もつれを利用して測定精度を向上させる研究が行われています。これは、髪の毛の太さの10万分の1という極めて小さな振動を検出するような繊細な作業です。身近な例で言えば、東京で地震が起きた時に、ニューヨークにある1円玉がかすかに揺れるのを感じ取るようなものです。このような超高精度な測定が可能になれば、宇宙の誕生直後に起きた重力波の痕跡を捉えることができるかもしれません。また、新宇宙通信への応用も進んでいます。現在の宇宙探査機との通信は、電波が非常に弱くなってしまうため、大量のデータを送ることが困難です。これは、地球の反対側にいる人と糸電話で会話するようなものです。しかし、量子通信を利用すれば、より少ないエネルギーで大量の情報を送ることができる可能性があります。2024年には、月との量子通信実験が計画されており、将来的には火星探査機との高速通信にも応用される可能性があります。さらに、量子センサーを搭載した新型の宇宙望遠鏡の開発も始まっています。これにより、系外惑星の大気組成をより詳細に分析したり、ダークマターの分布を直接観測したりできるようになるかもしれません。例えば、地球から約40光年離れたトラピスト1という恒星系の惑星群の観測では、生命の痕跡を示す大気成分の検出が期待されています。これは、40光年先にあるろうそくの炎を観察して、その光からろうそくの成分を分析するようなものです。量子技術は、このような極限的な観測を可能にする可能性を秘めているのです。このように、一見すると純粋に理論的な研究だった量子もつれが、私たちの生活を大きく変える可能性を秘めているのです。しかし、まだ多くの謎が残されています。量子力学の解釈をめぐる議論は、現在も続いています。コペンハーゲン解釈、多世界解釈、パイロット波理論など、様々な解釈が提案されていますが、
決定的な答えは得られていません。これは、量子力学が私たちの日常的な直感を超えた現象を扱っているからかもしれません。量子力学の不思議さを理解するために、日常生活での例えを考えてみましょう。私たちの世界では、コーヒーカップは机の上か下かのどちらかにしかありません。しかし量子の世界では、コーヒーカップが机の上と下に同時に存在することができます。これを重ね合わせ状態と呼びます。さらに不思議なことに、このコーヒーカップを観察した瞬間に、上か下かのどちらかの状態に決定されるのです。これは、シュレーディンガーの有名な猫の思考実験にも通じます。箱の中の猫が生きているか死んでいるかわからない状態は、まさに量子の重ね合わせ状態を表しています。2024年には、より大きな物体での量子重ね合わせの実験も進められています。例えば、数千個の原子からなる分子で重ね合わせ状態を実現する実験が成功しています。これは、10年前には不可能だと考えられていた規模です。また、量子もずれの現象は、私たちの実在性についての考え方も揺るがせます。例えば、あなたが赤いリンゴを見ているとき、そのリンゴは本当に赤いのでしょうか？量子力学によれば、観測されるまでリンゴの色は確定していない可能性があります。これは、まるで宇宙が私たちの観測に応じてその場で性質を決定しているかのようです。このような考えは、私たちの実在についての哲学的な議論にも大きな影響を与えています。量子もつれの研究は、科学の本質的な姿勢も教えてくれます。定説とされている理論であっても、実験による検証を怠ってはいけないということです。ファインマンは、クラウザーの実験を無意味だと考えました。しかし、その実験が、量子力学の理解を大きく前進させ、新しい技術への扉を開いたのです。科学の進歩は、時として予想もしない方向から訪れます。量子もつれの研究は、純粋な知的好奇心から始まりました。しかし今では、量子コンピュータや量子暗号など、実用的な技術の基盤となっています。この発見は、基礎研究の重要性を改めて示しています。すぐに役立つかどうかわからない研究でも、将来、革新的な技術につながる可能性があるのです。現在、量子技術は急速な発展を遂げています。2024年には、より大規模な量子コンピュータの実現に向けた研究が進められています。量子インターネットの実用化も、徐々に現実味を帯びてきました。量子もつれを利用した新しい測定技術は、医療や環境モニタリングなど、様々な分野での応用が期待されています。私たちは、量子力学が示す不思議な世界の入り口に立っているのかもしれません。アインシュタインが受け入れられなかった不気味な遠隔作用は、今や科学技術の最先端を切り開く鍵となっています。宇宙は、私たちの想像をはるかに超えた深遠な謎に満ちています。その謎に挑戦し続ける科学者たちの情熱が、人類の知の地平を広げているのです。本日の宇宙の神秘についての動画はいかがでしたでしょうか？もし星々の輝きのように心に残る内容でしたら、チャンネル登録と高評価で応援していただけますと幸いです。それでは、また次回の動画で広大な宇宙の旅をご一緒しましょう。今日も素敵な宇宙の時間を共有させていただき、ありがとうございました。